皆さんは子どもの頃どんな遊びをしましたか？阿代地区公民館では昔の遊びを体験するイベントが開かれました。さて現代っ子は興味を持ってくれるでしょうか？子どもたちは4つのグループに分かれ、まずは自分でおもちゃを作ります。竹鉄砲は割り箸をちょうどいい長さに切らなくてはいけません。女の子は初めて使うノコギリに最初はおっかなびっくりの様子。手作りっていうのがいいと思います。で、今の子供たちはもう本当にできたのばっかりで遊ぶんですけどもね。それで今この竹鉄砲は本当は簡単な工作なんですよね、一番。でも簡単なので興味を持ってもらえばありがたいなと。おはじきは女の子の遊びと思っているのは大人だけ。そんなことを知らない男の子たちにとってはなかなか面白かったようです。おばあさんが何か小さな袋を縫っています。子供たちにとっては家で針仕事を見ることはほとんどなくなりました。今度は袋の中に小豆を入れて袋を閉じてもらうとお手玉の完成です。世界共通の遊びがあやとり。紐が1本あればできます。おめでとう。高齢者ももっと一緒に集まってね、一緒にやればいい。そうですね、おじいちゃんの孫だとね、結構うまくいくんですよ。親子はなかなかうまくいかないけども。身近な遊びはゲームと思っていた子どもたちに昔の遊びはなかなか好評でした。そして何よりもおじいちゃんやおばあちゃんと楽しい時間を過ごしました。昔の遊びはまだまだたくさんあります。竹とんぼ、めんこ、石けい。次は何にチャレンジしますか？